こんにちは。小林子です。今日はこの絵本の星の王子様を最近初めて読めまして、とてもすごく素敵だなと思って、その余韻に浸りながら書いた星の王子様カラーオブザウィートという曲を演奏したいと思います。でこの副題のカラーオブザウィートっていうのは、麦畑の色っていう意味なんですけれども、狐が登場人物でいるんですけれども、狐が王子様に言った一言のセリフからこの言葉を取りましたので、ちょっとその抜粋した部分を読みたいと思います。狐のセリフです。ほら向こうに麦畑が見えるだろう。僕はパンを食べない。だから小麦には何の用もない。麦畑を見ても心に浮かぶものもない。それは寂しいことだ。でも君は金色の髪をしている。その君が僕を懐かせてくれたら素敵だろうな。金色に輝く小麦を見ただけで僕は君を思い出すようになる。麦畑を渡っていく風の音まで好きになる。この部分がすごく印象的だったので、そこから撮りました。読んだことある方いらっしゃいますか？あ、ありがとうございます。ぜひ私が書いたわけじゃないんですけれども、ぜひ読んでいただけたら、きっと皆さんも素敵な気持ちになるかなと思います。では、聞いてください。Thank you.
次の曲の準備をしたいと思います。小さなお子様もいらっしゃるんですけれども、ビールを飲むのは二十歳からだよ。はい、でもビールの歌は子供から大人まで参加していただけるので、ぜひぜひ参加してください。歌詞カードの中の赤い文字のところ、ビールって書いてあるコールのところですね。このビールコールは全員参加でお願いします。その下、はーいって書いてあるところ、緑色のところはですね、質問を何個かしますので、そこで当てはまるところで皆さん大きな声で手を挙げながら、はーいと返事をしてください。ではみんなで歌っていきたいと思います。Oh, she do.